続いて踊っていただくのは京都府京都市よりお越しの和京座の皆さんです。今年始動しました京都を拠点に活動している新規チームです。今回このお祭りで新曲「天柄門」を初披露します。どうぞよろしくお願いします。それでは踊っていただきましょう。和京座の皆さんです。どうぞ。申し訳ございません。音響の関係でもう一度チーム名のところからやらせていただきます。はい、それでは改めまして和京座の皆さんです。どうぞ。
ありがとうございました。和教座の皆さん